ゲストは、ガイナーレ鳥取で一緒だった稲森選手です。お願いします。お願いします。稲のことは結構僕自身は結構家も近くて一緒にいる機会が多くて、稲のこと結構知っちゃってるから、ちょっと逆に、まあ、淳はこの間一緒に大阪行った時の稲は会って一緒にね、飯食ったけど、まあちょっと違う、はい、角度から淳がやっぱ見れると思うんで、淳になんかちょっとパスをもらいつつ、いろんなこと引き出せればと思います。はい、ちょっと俺多分あ、そっか、投稿動画では僕出てるんですよね、このチャンネルでね。あつしは僕の幼馴染で。そうですね、あの完全に一番サッカー感出してますけど、全然サッカー関係なしに、めっちゃ野球部です、野球部で。ただ幼馴染っていうだけで、ちょっと今回はあのいろいろコメント読みながらお二人に話を振る役割として、あまり出しゃばらずに、初めてライブ配信に顔を出させていただきますので、よろしくお願いします。いや、髪切ったのいい感じって言われてるわ。多分、結構これ、中地チャンネル、サッカー少年たちが見てるんですよね。見てるね。なので、僕がもしサッカー少年だったら、二人の幼少期、例えばいつサッカー始めたのかとか、人とは違う、どういう練習してたのかとか、そういうことを聞きたいと思います。答えてください。人とは違う。幼少期。中地さん何歳からやってたんですか？お母さんのお腹に中にいる時から。はい、稲森さんお願いします。反響してる。まだ酔ってるんですか？まだちょっとね。あ、ちなみにすいません、中地あの二日酔いなんですけど、多めに言ってください。僕は小2とか住んでて。小2から始めたんですか？小2住んで、ね、小学校の頃からでかかった？あ、でもちょっとみんなよりはでかかったかもしれないです。今185センチありますからね。185センチ。その時からタッパはあって。そうですね、プロになってディフェンダーのセンターバックとか言ってましたけど、はい、幼少期はポジションどこだったんですか？サイドハーフとかしてましたけど。でガンバの、あるあるだね、どんどん下がってくもんね。ガンバのジュニアユース受けたんですけど、落ちたんですけど。あ、そうだったんだ。そうなんですよ。その時もサイドハーフで受けました。で最終選考で落ちました。で中学校の部活なんかどっかのクラブチーム。中学校はガンバなんか門間っていうガンバの枝分かれしたやつみたいなの入ってて、でユースでなんかユースは行けたんです。センターバック。ユースセンターバック。いつからセンターバックになったの？中2ぐらいですかね。中1の終わりぐらいです。あー、てかすごいですね、稲森くんってそのガンバのユースに落ちてるんですか昔？あの中学生のジュニアユース。ジュニアユースに落ちて、で将来はでもガンバ大阪でプレーしたんですよね。そうですね、高校のユースにはなんか呼ばれたんで行けたんです。で中地はレイソル そのジュニアユースに落ちて柏レイソル入ったんです。レイソルのねユースかな。あ、ユースか。で中学生中3の時に受けてレイソル落ちて、もう絶対レイソル俺取んなくて後悔させてやると思って、で行かないって家帰って母親に言って10年後行った、すぐ。どうしてもね、落ちたのかね。落ちた。なんか記念に友達が行こうってさ、友達が応募してて。あ、そうなんですか。それなんかあるあるで受かるパターンじゃん。一時で落ちた。何も見せれなかった。でもその時になんか最終選考まで残った人たちは誰もレッソルに入れなかったらしくて、落とされた中条はレッソルに入ってるんですよね。確かにそう。誰も取ってないってことですか？いや、取ってると思うよ。でもまあ、ドゥと近藤直也っているじゃん。あー、はい。ドゥも多分その試験受けてたのか分かんない。あの引き抜かれたのか分かんないけど、ドゥもユースからだから。あ、そうなんですね。うん、トップ上がったらドゥと、あともう一人宇野沢ってやついたけど、宇野沢分かんない。ガチで言うと中地はいつ始めたんですかサッカーって？もう小2の頃はもう毎日ヴェルディの服ばっか着てた俺、記憶があるんですけど。めっちゃベルディ、カズさん好きだったから。習い始めたのはでも小4とかじゃないかな。え、嘘だ。うん、小2の頃なんか来てなかったっけ？あれ、小2からあの引っ越してきて。そうだよね。だけど巻いたところが強すぎて、前の小学校が、はいはいはい、でこっち来て弱いじゃん。弱いから最初入ってなくて。あ、弱いから入ってなかったんだ。うん、じゃあいきなり入ってみたらもうエースだったじゃん中地は。あれ、中地が固まってる。中地が固まってる。なんか中地さん変な いい顔してたって今。いい顔で固まりましたよ。じゃあそっか、だからいきなりうまかったんだ。基礎体力はもうめちゃくちゃあったんですよね、まあ、遊びでやってたから。でまあ実際に入ったら最初キーパーやらされて。マジですか？それ聞いたことなかった、うん、でゴールボールポストに寄っかかって座ってて、あいつやる気ねえなみたいな感じでミニゲームでフォワードやらせてくれて、うん、そこで点取りまくったらフォワードになった。
点取りまくってたマジで。最初なんでキーパーなんですか。え？なんでキーパーなんですか最初。入りたてだし、そのどんぐらいの分かんないじゃん、ポテンシャルが。あ、とりあえずやっとけって感じ。そう、キーパーいなかったから、とりあえず最初キーパースタート。全然想像できないですけど、だからそれ。めっちゃやる気なかった。ゴールポストでこんなや。そうなんです。いきなりでもうまかったからね。俺もだって最初そのフォワードやったりとかさ、中盤やったりしてたけど、あ、いろんなとこしてた。そうだけどもうどんどん後ろに下がってってサイドバックまで下がってって。あ、自分の意思ではないですか。自分の意思じゃない。あ、そうなんです。そう、高校からだもん。あ、高校からなんですか。そう、高校の最初入った時もトップ下とかやってたけど、なんか左利きだし、なんか身体能力でバチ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 やってたら、サイドバックやれって言われて。また変わってる。俺中での回線がもしかしたら弱いかもしれないな。嘘。うん、2回目固まりましたね。こっちはすごい動いてるちゃんと。あ、で声聞こえてるから大丈夫です。あ、そう、まあ俺のことはいいんだけど、そのイナのプロを目指す、あ、でもガンバ入ってるからやっぱプロは意識するか。ああ、え、小学校の時ってことですか。いつ。なんかまあ子供の頃はその夢として多分持ってたと思うんだけど、その、あ、いつからプロ意識しだしたかってことですか。うん、こう、あ、でも高2ぐらいからですね、本格的なの。もうトップの練習とか行ってたの。なんか行ってましたね、ちょくちょく行って。うん、西登録みたいなのあるじゃないですか。うん、西登録しだしたぐらいからなんか現実味出てきて、でなんか2年の終わりぐらいにこうある程度絞られるじゃないですか、いける、うんうんうん、この中のあと3人4人からこの中から選ばれますみたいな感じ、うんうん、それに入ったぐらいからちょっとプロあるんじゃないかなみたいな。もう結構中心的なあれだった。いや、ガンバだってさ、すごいじゃん、トップチームじゃん、トップクラブじゃん、 J でも。ああ、そうっすね。そこででもよく上がれるのなんてそんないないでしょ。僕の年の3人上がったんすよ。ああ、でもその3人のうちの1人。そう、しかもキーパー、センターバックなんで、後ろのすごい手堅いね、そのチーム。前の選手誰も取らなかったんです。まあ、でも前はやっぱガンバすごい人がやっぱいっぱいいたんで、前の選手なかなか、確かに本当にずば抜けてないと。まあ、チンとかも前だもんね。そうですね、その時もやっぱチン君とかもいたんで。ディフェンスのガンバユースの人っていなくない。あんまいないっすね。いないよね。そうっすね。今で言った庄司君とかだったらあれじゃないですか、ジュニアユース。ジュニアユースとか。ヨナゴでしょ。で、はい、そうです、ヨナゴ。そうだよね、すごいですよね。稲森くんはこうずっとガンバで育って、はい、で鳥取に行った時はどんな違いを感じましたかっていう質問がコメントが来てますよ。あ、行ったガンバから鳥取行って、そのガンバと鳥取、大阪と鳥取でどういう違いを感じたかっていう。そうですね、まずは環境の違いは最初に感じましたね。やっぱ芝生とかもやっぱすごいいいとこでやってたんで。急にそれが砂漠になったわけですね、じゃあ。そうですね。怒られ俺がボケちゃいけないわ。さっき俺がボケちゃいけないわ。怒られない。悪い癖が出ました。すみません、失礼しました。まあ、そうですね。環境がちょっと劣った感じですか。まあ、そうですね。最初はレンタルだったんだね。レンタルです。レンタルでいて、そのまま完全。そうですね。松波さんがその時監督だったんで、僕ユースの時とか松波さんのコーチやったら、コーチでいたんですよ、ユースの、うん。それで結構よくしてもらってたんで、なんか鳥取の監督になるっていうのを聞いて、で呼ばれたんですよ。だから行くってなったんですけど、うん、まあそれとあと環境と、あとはまあ周りがやっぱヤットさんとかすごい上手い人がいて、やっぱパスコースとかがもう言ったらいてほしいところにいるのが当たり前のところにいたんで、その辺の周りの違いはめっちゃ感じましたね。うん、ここ出したいと思った時にあれみたいなのが最初めっちゃあって、そこが最初一番悩んだっす。うん、当たり前だと思ってた自分がいたんです。人間関係的には、うん、人間関係的には別にみんないい人ばっかだったんで、あと若い人は、うん、いじめられてはね、大丈夫。あ、大丈夫、中地さんぐらい。中地にいじめられてました。中地さんにいじめられてました。まあ、だいぶこの人、中地にいじられてきたんだろうなっていうのはね、この間その3人で実はね、僕ら岡山までぼったくられたんですけど、その時にね、中地がその稲森くんいじってるのをすごい見て、まあ、その背景はすごい見えましたね、選手時代どういう人間だったのか。いや、まあ、めっちゃいい人でした、中地さん。
本当にめっちゃいい人です。いや家近かったし、そうっす、鳥取って試合行くのに2時間かかるの、ホームゲーム米子市で、米子市で練習場があって、島根側の方かな、米子市で真逆なんだよね。そうっすね、鳥取市が真逆で、あれ何、兵庫、京都、どこに当たるの、兵庫と隣、鳥取って、兵庫と岡山とかですね。いや左側は島根じゃん、右側はあ兵庫っすか、ね、兵庫だよね、兵庫寄りだもんね、鳥取市は兵庫寄りっすね。で高速が俺が行った時はできてたけど、昔なかったんでしょ。なかったっす。あるけど一車線だから前トラック走ってたらもうそれと同じスピードでしか行けないからそうなんですよ、ね、でバスで行かないで、その乗り合わせっすね。そう、みんな車5台とかに3人とか4人乗って試合会場のホテル、俺らそのホームゲーム全泊だから前の日泊まるで、その、まあ、俺も稲も試合出てたから絶対その年下が運転していくんだけど、絶対稲森のあのスーパーカーがミニチョロ Q っすか、ミニチョロ Q が止まって早く行きますよみたいなオーラすげー出してくるから全然出てこない中井さん全然出てこないっすよ。いや、マサルでしょ出てこないの。いや、なんかよかったんだじゃんね。そう、だからもう試合の往復は毎回一緒だし、そうっす。なんかその、中地は稲森くんになんかプレーとかについて説教したりしたことあったの？いや、説教はしたことはあんまないかな。いや、なんかマジで、このでかくて、で、センターバックの左利きって結構国内探してもいないから。あ、左利き？今左利き。あ、そっか、そう、左だった、そうだそうだ、そう、左利きで、その、まあ、左利きってその同じ条件整ってるやついても上手くなかったりとか、やってるからすげえいいところ見てるし止まった？あ、みんな目線は違うとか。俺目線は稲森君目線は今いい顔してたっす。恋顔してたいい顔してたっす今。いい顔してたね。え、中地から見てじゃ稲森君は結構、いや、めちゃくちゃ良かったよ。結構テクニックはすげえ、俺に出すふりして、あの俺出しにしてすごいいいところつけてた。中地はおとりにされた。そうそうそう、出せっつってんのに、これおとりにして。ほぼ出さないから。そう、すげえ前をちゃんと狙ってて。いや。ただ、多分ガンバだったら、それが普通にちゃんとあのいいパスとかなって、いや稲森いいとこ見てんなみたいになるんだけど、鳥取はまあそのガンバほど選手優れてなかったから。その稲のパスに対応できなかったんだと思うんだよね、はいはいはい、結構そうじゃなかった、稲がつけて、そうですね、なんかまあハマっちゃうことが多かったね。で、そんな違うんだね、稲がそこに、お前がそこに出すからだよみたいになっちゃうもんね。そうですね、それで結構パス出すのが結構なんか、そうでしょう、怖くなったっす。ちょっといや俺2試合だけボランチやったんだけどへだけどそのすげえ、あの稲からすげえところにパス出してくる、すげえちゃんと見てる他のやつ見えてないけど、そのやっぱ相手をちょっと騙してくれるから、うん、俺に出すふりして違うところに出すじゃん、うん、それをやって俺にあのそのボランチとかに出してくれるから、来るなって分かってれば相手が一歩二歩遅れてくれるから、稲のおかげで、はいはいはい、だからすごく良かったんだけどね、もったいないよ本当。俺はちょっとね J3 向きじゃなかったかなって思うな、稲は。二人は結構噛み合ってたんだね、でもそのパス交換は全然噛み合ってないよ。噛み合ってないの？ダメじゃんダメじゃん。ええ、噛み合ってたっす。噛み合ってた。おとりにしっかりと。隣に俺のいつも、その4バックの俺がこっちで稲がここみたいな。うん、隣同士でさ、試合の行き帰りもさ、隣同士でさ、もうやんなっちゃうよ。ずっと密だったんだね。ずっと一緒だったの。3密してたんだね。なるほど。